前11時30分から放送中。福島 FM の第2スタジオから生放送でお届け中です。メッセージもたくさんいただいています。ラジオネームゆうちゃんパパさん、ありがとうございます。ジメジメしたはっきりしたお天気ですよね。今日は一体いつ明けるのでしょうか。子供たちは夏休みなんですが、外で遊べないので退屈そうです。さて、スタジオジブリ最新作風立ちぬ、皆さんは見てきたんですね。羨ましいです。夏休みに家族で見に行こうと意欲満々なんですが、娘のキャンプなどもあり、時間が止められません。0歳からのお話だったり特に楽しみです。頑張って予定立てたいと思います。それから今夜のちかちゃんさんからもご飯出なきゃ見てくれるんですね。宮崎駿の公開されまして、週末だけでも興行収入が10億円突破ということで、もう大ヒット間違いなしのスタートをしておりますね。私も見てきました。もうなんでしょうね、いろんな人がお話しされてると思うんですけど、後半の1時間